ネクタイよし、スーツよし。姿見で自分の全身を確認する。今日は第一希望転職先の最終面接。相手の社長さんが直々に面接してくれるとのことで気合十分。母さん、行ってきます。仏壇に手を合わせて俺は部屋を出た。長く営業職に携わってきた俺、池田和樹は40歳の節目にキャリアアップを目的とした転職を試みている。年齢のせいでうまくいかないこともあったが、転職活動を始めて半年、ようやくここだという企業に出会うことができた。志村コーポレーション。人材育成にも力を入れているこの会社で第二の人生をスタートできたなら。お母さん？閉まった踏切の前で隣にいた少女がぼそりと何かをつぶやく。カーンカーンとけたたましい音を出す遮断機だが、少女の声ははっきり聞こえた。お母さん？お母さん！ちょっと叫ぶなり、少女は降りた遮断機をくぐって反対側へと走り出した。しかし、踏切の真ん中でつまずいて転んでしまう。そして視界に電車が映った。このままではひかれてしまう。危ない！なりふり構わず俺は踏切内に入り、少女を抱えて反対側へとダイブした。その瞬間、電車が通り過ぎ、急ブレーキをかけてかなり先で急停車する。心臓が跳ね上がる。抱えた少女を離すと、じっとその姿を凝視した。怪我は？大丈夫です。すみません。ありがとうございます。まだどこか呆然とした様子でつぶやく少女を見て、ほっと胸をなで下ろした。どうやら無事なようだ。周りの人たちが何事かと駆け寄ってくる。俺は転がったカバンを拾い上げると、少女の肩を抱いて踏切の外へ出た。よかった、よかった。それからようやく大きく息をついた。突然降りた遮断機をくぐるから、どうしたのかと思ったよ。すみません。何度も少女は頭を下げた。お互い怪我がなかったのだから、と俺が言うと、それでも少女はペコペコと頭を下げる。電車は安全確認を終えて、再び走り出した。周囲の人たちも、騒動が落ち着いたと認識して、通行が再開する。それにしても、一体なんで？そこに来てようやく、俺は少女にあんな危険な行為をした理由を問う。急いでいたにしても無茶すぎる。というより、その直前の彼女の様子が気になった。お母さんに会いたかったんです。そう言うと、少女はポロポロと涙を流し始めた。私がもっと幼い頃に病気で亡くなったって聞かされていたお母さんが本当は生きていて、理由はわからないんですけれど、お父さんはそれを隠していたんです。それでさっきお母さんが見えて。ちょっと待って。なんか事情が複雑で。そうですよね。突然こんなこと。少女がハッとして顔を上げる。嘘をついているようには見えない。そうでなければ、突然電車が迫る踏切内に入るなんて危険なことはしないはずだ。それで、そのお母さんは？わかりません。さっきは駅に向かうように見えたんですけど。姿や格好、わかるかい？駅員さんに聞いてみよう。ほら、行こう。もしかしたら、すぐに会えるかもしれないよ。俺が促すと、少女の表情がパッと明るくなり、大きくうなずいた。少女と二人、足早に駅へと向かう。駅員さんに特徴を話すと、その方なら先ほど、この駅の行き方を聞いて電車に乗って行かれましたよ。この駅、と駅員さんが示した駅名を見て、少女ははっと息を飲む。昔私が住んでいた場所です。やっぱりお母さんだ。次の電車はもう来ますよ。ほら。視線を上げると電車が入線してくるところだった。俺は急いで財布から1000円を取り出すと、ハンカチと一緒に少女に握らせる。ほら、急いで。まだ間に合うかもしれない。ここからたった2駅じゃないか。きっと家や思い出の場所に向かったんだよ。ほら、
行って。駅員さんに直接お金を払うと、すぐに切符を出してくれた。俺は戸惑う少女の背中を押し、電車に乗るように促す。逡巡した後、少女は電車に乗り込んで、姿が見えなくなるまでペコペコと頭を下げていた。会えるといいな。俺は母を4年前に亡くしている。会いたいと願ってももう会えない。あの少女の話はもしかしたら嘘かもしれない。それでも俺はあの子が母親と再会できることを心の底から願わずにはいられないのだった。ほう、今時人助けで遅れたなんて古典的な言い訳をするバカがいたとはな。はっはっは。面接の時間に数分遅刻してしまった俺は、目の前にふんぞり返る面接担当の社長に見下され続けていた。少女を電車に乗せた後、俺はスーツが破れていることに気がつき、慌てて家に戻って着替えていたら、ほんの少しだけ面接時間に遅れてしまったのだ。正直に線路で電車に光りかけていた人を助けたらスーツが破れてしまったと伝えたのだが、会社の入り口で仁王立ちをしていた社長はそのまま俺を罵倒し始めたのだ。40歳にもなって転職なんてアホみたいなやつがいるから、暇つぶしに俺が直々に世間の厳しさを教えてやろうと思ったら、まさかの遅刻だなんてな。その件については本当に申し訳ありません。聞いた、そのセリフさっきから何回もな。そう言われても時間を守れなかったのは自分なのだから、謝罪するより方法がない。何を言っても言い訳になってしまうのであれば謝罪するしかないではないか。お前に我が社を受ける資格などあるものか。それこそ時間の無駄だ。もう何を言っても無理なのだろうか。俺はキャリアアップを夢見て、同業他社で勢いのあるこの会社への転職を夢見た。1時、2時と面接をしてくれた面接官はとても好印象で、一緒に仕事ができることを楽しみにしているとまで言ってくれた。しかしその人が勤めている会社のトップがこの態度。わかりました。貴重なお時間を頂戴してしまい申し訳ありませんでした。おうおう、帰れ帰れ。諦めて最後に頭を下げたその時、突然目を見張るような高級車が会社に横付けされた。ここね。バンと音を立てて運転席から降りてきたのはすらりとした早身の美女。俺があっけに取られていると、まさか稽古なのか。うわっ、ほんとだ。嘘みたいに太って嘘みたいにハゲてる。かすれた声を出した社長とその社長を指さして大笑いを始める美女。何事か俺は全く状況が飲み込めない。お兄さん。え？その時後部座席から降りてきたのはあの少女。ニコニコと満面の笑みで美女の隣に立った。お兄さんのおかげでお母さんに会えたよ。お兄さんの言った通り、お母さんと遊んだ公園にお母さんがいたの。なんだって？あなただったのね。娘を助けてくれたという人は。美女は一目散に俺に駆け寄り、俺の手を取った。私は川野辺恵子。長く病に伏せっていました。娘のアスカが大変お世話になりました。あ、少女がニコニコと俺を見ている。本当だったのだ。あの少女が言っていたことは。なんでお前は病で亡くなったはずじゃ。勝手に人をあの世に送らないでちょうだい。余命宣告をされたその瞬間に離婚届を勝手に出したんですってね。しかも保険金の受け取りを自分にして。社長が腰を抜かしてその場にへたり込んだ。一体何が？このバカは私の元夫。私が病気になったのをいいことにやりたい放題。挙句この会社まで乗っ取ったのね。呆れた人。お父さんはずっとお母さんは亡くなった。忘れろって言っていたし、おばあちゃんたちと会うことも禁止していたの。でも、この前学校の授業参観におばあちゃんが来てくれて、お母さんが退院したって教えてくれたの。なんだと？だって、
みんなは授業参観に誰か来てくれるのに、お父さんは一度も来てくれなかった。だからお手紙を出したの。授業参観に来てくださいって。アスカ、お前俺に隠れて勝手な。黙りなさい。川野辺さんが高いヒールを叩きつけて睨むと、途端に社長はしゅんと黙った。アスカが何不自由なく幸せに暮らしているのであれば、別に私は姿を現さなかった。こんな小さい会社一つくらいあんたにあげてもよかった。でもアスカがこんなに寂しい思いをしていただなんて。お母さん。アスカちゃんをそっと抱き寄せて、川野辺さんはにやりと笑った。そしてこの方はアスカの命を助けてくださった。恩返しにこの会社潰してやるわ。そう言うと、川野辺さんは懐から一枚の名刺を取り出し、俺に差し出した。川野辺グループ代表取締役の川野辺恵子です。あなたには株式会社カワースといった方が伝わるかしら。株式会社カワースといったら、俺の業界では最大手、世界的にも有名な巨大企業だ。そこのトップがこの川野辺さんで、娘さんがアスカちゃん。すぐにこの会社はうちの傘下に入れるわ。トップも変える。恵子。それから保険金詐欺の疑いもあるわね。すぐに警察がここに来るわ。詳しいことはプロに話してちょうだい。腰を抜かしながら社長が転がるように車内に逃げ込んでしまった。俺はまだ呆然としながらその姿を見送る。池田さんとおっしゃったかしら。どうして俺の名前。ほらこれ。そう言うと川野辺さんは一枚のハンカチを差し出した。それは俺がアスカちゃんに1000円と一緒に握らせたもので、母の刺繍で池田と入っていた。すみません。学生時代から使っていたので。素敵じゃない。お母様の刺繍よね。大切にしていたことがよくわかるわ。それでと、さらに川野辺さんは一枚の紙を差し出す。あなた、明日からうちの会社で働かない？ちょっと失礼。そう言うと、俺の手に握られていた履歴書をツイッと取ると、ささっと目を通す。問題ないわ。即戦力ね。希望は営業部？あなたなら、あっという間に部長になれるわよ。ちょっと待ってください。待遇については心配しないで。今の会社の倍出すわ。倍？突然の話に頭が混乱した俺は、その場にへたり込んでしまうのであった。保険金詐欺として検挙された川野辺さんの元ご主人である志村社長。同時に志村コーポレーションは株式会社カワースに吸収合併され、その社名を失った。俺は川野辺さんの言葉通り株式会社カワースの営業部に転職をし、充実した日々を過ごしている。お母さんと再会できたアスカちゃんの幸せそうな顔を時々父親のような心境で見守りながら。